あやかしとは人を喰らうだけのものではない。時に彼らは人の心を惑わし、その力を貸し与えもする。人知を超えた力でもって人に恩恵を与え、代償として人から何かを奪っていく。お前もそういう因果の中で奴らに体を奪われたのやもしれん。夜が来る当たり前にやってくる。明日なら行きたいなんて言わなかった。寄せばいいのに夢見てしまう。未来未来君のせいなんだ。